どうも、ナンバキンのフワちゃんです。今回は、今後の動画投稿についてお話ししていきます。今まで結構バラバラに動画を投稿してて、チャンネルに一貫性がなかったので、今回は、今後についてですね、どういった動画を投稿していくか説明していきます。ではですね、早速始めていきます。火曜日は、メインレースの振り返りを行っていこうと思います。このメインレースっていうのは、日曜日に行われた重賞レースで、その結果がどうだったか、良かったのか悪かったかについて、何が原因だったのかっていうのを振り返っていきます。で、そして木曜日は2週間後の重賞レースの動画のまとめということで、2週間後にですね、行われるその重賞レースについてですね、まあ、10年分、主に10年分ですね。その動画をまとめたものを上げていきます。そして金曜日は、ゲームでですね、その重賞レースのシミュレーションを行う動画を上げます。そして、土曜日は、その重賞レースの日曜日のですね、重賞が行われる、その予想動画を上げていきます。一応、いずれも、18時に、動画を投稿していこうと思ってます。今までは17時に投稿してたんですけれど、ちょっとナンバキンのフワちゃんの働いてまして、なかなか17時に上げるっていうのが難しいなぁと思ったので、まあしっかり上げれるのは18時かなということで、今回これから18時に動画投稿を行っていこうと思っています。そして、月、水、日曜日は、動画と何もないのかなと、それもどうかなと思ったので、一応月、水、日曜日はですね、まあ余裕があればなんですけれど、ショート動画の方を上げていこうと思っています。で、ナンバキンのフワちゃんのこのフワちゃんなんですけれども、フワちゃんっていうのは飼ってるペットのハムスターの名前でフワちゃんなので、ちょっと時々、ハムスターの動画もショート動画であげようかなと思ってるので、そちらも楽しみにしていただければなと思ってます。こんな感じで、これから動画投稿を行っていこうと思っていますので、ぜひ楽しみにしていただければなと思います。では、チャンネル登録、高評価、コメントお待ちしております。ナンバキンのフワちゃんでした。バイバイ。